はい。あ、こんにちは、マルトです。今日もですね、カジュアルルーレットやっていきたいと思います。今、この変な画面なんですけど、申し訳ございません。ちょっと待ってくださいね。はい、今日もね、やっていきたいと思います。で、実はですね、入ったかな、ちゃんと。入ったね。車ね、当てました。ついに、当てたんですよ。はい、どうも、こんにちは。はい、実はね、車当てました。ちょっとそれをですね、見に行きたいと思います。まずね、これはね、見に行きましょう。はい、いい天気ですね。景色もいい。でね、前回ですね、実はですね、お金がね、めちゃくちゃあるなって思ったんですよ。したらね、オフラインのお金見た。なんでお金いっぱい持ってんやろうと思ったら、オフラインのお金を持ってたというね、はい。はい。じゃーん。こちらでございます。はい。ついにね、あの展示台に乗っていた車、ゲットしました。で、これまあ、インターネットにも、これ乗ってるんですけども、ソドットだったかな。ゾラストという車ですね。こちらの車は、今ね、展示台に乗ってた車ですね。展示台、今も乗ってるのかな？展示台に乗っている車になります。なんかね、オープンカーしかね、できないみたいで、これ、とわからないんですけども、普通のね、なんちゅうの、こういう屋根付きの車みたいなのはできなかったんですよね。これ、どうなん、できるのかな？ルーフがね、閉まらないんですよね、これ何。これライトって H だったよね。K だったっけ？ L だったっけ？ L は、わからねえや。あれっすか。ね。ではですね、こちらの車、かっこいいでしょ、これ。当てたかった。前回のやつが、ちょっとね、まあ、かっこよかったんですけど、ちょっとフロントがね、あんまりかなと思って、まあ、今回ちょっとこちら当てましたので、ぶつけないように。一回ね、あそこに行きましょう。危な。一回ですね、ロスタントスカスタムに行きましょう。言えないんだよね。ロスタントスカスタムでいいの？はい。行って、改造を、お金が、また減ってまう。まあ、ちょっと、どれぐらいできるのかなっていうぐらいのだけ、軽く見てきましょうかね。せめてね、後ろのスポイラーつけたいなと思ってるんだけど、あ、そうだね、ペガシゾラッソ、スーパーカーですね。らしいです。アーマー変えれる、ブレーキも変えれる、エンジンも変えれる、まあ、もちろんマフラーも変えれる。マフラーは、ちょっと見づらいけども、すんごいこれ。1、2、1、2、3、4本出し？
これ、どこにマフラーついてるの？ちょっと見づらいね。これも一緒か。これも、4本、5本出しになってるのかな？ 4 本出しかな、これ。なんだこや。見えちゃってるね。はい。まあ、シンプルにこれかな。こんな感じのやつかな。で、ノーマルがこれだけど、まあ、ノーマルも一緒か。あ、マフラーはいいや。で、これ爆発物って何やろ？点火、なんとかってあった。リモート爆弾。あ、これなんかつけれるのかな？で、フロントバンバーも、変えれるみたいですね。これスカートがついてるのかな、前。これ、なんだろう、どこが変わってんの？なんかちょっとグリルのところが少し、レーシングタイプか。これがオープン。オープン。よくわからない。ちょっと見づらいね。ちょっと見づらいけど。これ1万4000ドルか。239万しかないからな。ああ、買いたいな。で、あとグリル。グリルこそ見えねえよ。グリルこそ見えないけど。ああ、なるほど。シンボルにこっちの方がいいよね。こっちからって言うと。これ750ドルか。買いちゃおう。ああ、買っちゃった。もっと稼がないといけない。ボンネットも買えれるようです。ボンネット。あ、なしにもできるんだね。で、真ん中がアクタイプと、で、プラスアルファ横か。8000ドルか。あ、まあまあまあ、ちょっと我慢しとこうかな。まあ、クラクション、ライト、と、ボディペイント、盗難防止。盗難防止は絶対つけといた方がいいよね。トラッカー。あ、これはもうついてる。で、フル保証もついてるのかな？はい。あとナンバープレートですね。ブラックイエロー。あ！あ、いいか。はい。ブラックイエローと、ペイント。あれ？ボディペイントとペイントとどう違う？ああ、そういうことか。これ模様っていうのかな？ペイントの模様がいろいろ変えれるっていうやつですね。こういう風に。あ、これかっこいいじゃん。2万5000ドルもかかる。あ、これもいいね。おー、レーシング。まあ、レーシングカーなんで、レース用に猫にペイントが変えれるようですね。何種類か。11種類かな？ 11 種類あるようですね。で、ルーフ。あ、ルーフつけれる？あ、つけれるんだ。これ、ルーフ、開くのかな？ルーフつけたら。あ、でも7万ドルだもんな。つけちゃおっか。雨降り困るもんね。雨降り困るからルーフって。ルーフつけようか。ちょっとルーフが危ない。これ開けばいいんだけどな。ルーフ標準装備。標準装備だろうな。ルーフつけるときがここに来ないと、カーボンか、カーボンルーフがつくようなんですけど、ああ、まあいいか、オープンカーで行くか。売却すると1万ドル。ですね。あ、スポイラーつけれる。売却で1万ドルか。わ、なんだこのスポイラー。すごいね。ちょっとどんどん進めちゃってるけど、無駄に長い。あー、これ。でも赤が、あれか。これ、色変えれればな。あ、サブカラーで、
多分変えれるんかな、これ。で、どうしようか。このペロンって出とるのか、か、これなんだよね。このストリートウィング。どちらかがいいんだっけ。どっちがいいかな。ペロンのがいいかな。なんで。ペロンがいいじゃんね。ペロンにしとこうかな。これサブカラーでね、これ変えれるみたいなんですが。6000ドルか。どうしようかな。いや、すごい今迷ってる。でも、あれか。これだと、ちょっと、シンプルな僕としてはね、ちょっとあれかな。このペロンにしとくかな。ちょっとこう、跳ね上がったような感じ。水がね、この辺に、水が溜まっちゃいそうな感じになると思うんだけど。まあこれ7600ドルですけど、買っちゃおう。買っちゃいました。はい。ペットランスミッションターボ、ホイールも変えれるようですね。で、あと、まあ、ウィンドウもね、ちょっと、リムジン。これ、リムジンの意味ないよね、これ。上から見えるんだから。やめとくか。はい。まあ、ウィンドウはやめときましょう。はい。あと、アーマーとかも、まあ、別にいいかな。で、あと、ペイントはね、ちょっと変えていきましょう。メインカラーの、メタリック、ブラック、1400ドルです。あ、キャイ。でも、ボンネット変えたくなってくるな、ここまで来る。いや、でも、ちょっとやっぱ後ろがちょっとあれだね。寂しいな。後ろがちょっと寂しくなっちゃったな。まあ、僕のね、メインカラーは一応黒なので、ブラックにしちゃおう。そして、サブカラーも、メタリックの、ホイールも一緒に変わってるね。ミラーとホイールもね、一緒に変わってますね。はい。あった、ブラック。はい。ちゃいました。ボンネットもちょっと変えたくなってくるな、ここまで来る。ボンネットがね、もう本当にね、シンプル派なんですよね。すごいシンプルに、の人で。まあ、どうせなら何もない方がいいんじゃねえのっていう的ぐらいのね、シンプル派なんですけど。どうしようかな。これ、まあ何もないよりは、穴開いてた、穴開いてた方がいいもん。8000ドルか。うわぁ。で、これ線が入っちゃってるので、どこだっけ。ペイントじゃなくて、ボディペイントか。ボディペイントでなし。11000ドル。はい。っていうことで、まぁ、こんな感じでいいかな。とりあえず、はい、もう230、もう236万ドルしかなくなっちゃった。うわぁ。来るのつったけど、お金かかるなぁ。はい。いや、まぁ、ちょっとね、こんな感じで、ボディペイントして、ちょっと見づらいですね、夜で。ちょっと見づらいね、黒だし。うん。こんな感じになりました。かっこいい。まあ、シミオンでなんか、また、あれが、あれですけども、シミオンはね、ちょっと安いからね、車売っても、
1万ドルとかそれぐらいしかならないから。まあいいや。はい。ということで、ちょっとで今暗いんですけども、夜になっちゃったんで、はい、電話来るな。暗いんですけども、こんな感じのね、車がね、今回当たりました。まあ、これでね、3回、4回目ぐらいかな、ルーレットで当てたって、絶対嘘!やられた!なかったでいい。はい。4回目ぐらいですかね。車当てたのがね。あ、嘘!もしかして戻りて。ガレージに戻りたいよ、もう。はい。まあ、結構暴走してるっちゃ暴走してるんでね。ちょっとね、まあ、今日明日ぐらいしか、あれしかないんですけども、まあちょっとこのね、改造費をね、元をね、取りたいと思います。元をね、取りたいと思います。まあ、一番最高が、5万ドルか。5万ドルなので、5万ドルをね、ちょっと目指していきましょう。はい。では、行きましょうかね。もうね、当ててしまったので、展示台にはね、もう何も乗ってない状態になります。これでまた車当たったら、もう一台もらえるのかな?そこの辺がちょっとわからない。2回当てたことないんで、わからないんですけど。はい。じゃあ、今回ですね、行きます。狙うのは、こちらの5万ドル。これをですね、狙っていきたいと思います。5万ドルが最高額だよね、今。で、今回5万ドル、明日5万ドルで、合計10万ドル。無理な話やね。狙っていきましょう。元をね、取りましょう。はい、改造費の元を取りましょう。では、ルーレット回していきたいと思います。おーい、スタート。ほい、ほい。でも行き過ぎたか。ぐるぐるっと回って、ぐるぐるっともう一回って。あ、服また RP? マジか。マジか。ランクアップ、大物。はい。ということで、今回は、7500ドル。当てちゃいました。RP ですね。ドルじゃない。RP ですね。経験値ですね。はい、当てました。元取らないと、元取れなかったな、これで。残念だ。はい。もう、じゃんじゃんね、稼いでいかないと、車の元も取れないし、いろんなね、イベントとかも参加できないんでね。非常に悲しい思いです。はい。ということでね、車当てて、まあ、ちょっと改造もね、してしまったんですが、まあ、こんな感じのね、ところですかね、今日は。でね、この場合これ今ソロでやってるので、まあ、他の人に取られるとか、そういう心配はね、ないです。ないのでね。まあ、そういうのあまり僕好きじゃないんで、なので、もう、ソロでね、やっております。もう、どうせなら、
もう本当に信用できるお友達としかね、やらないことにしようかなと思ってるんですけども、セッション入るときは、もう他のそこらに乗っている車を奪ったり、もうどうでもいい車を乗り回したりしてますね。はい。そんな感じで、この GTA5 を楽しんでます。やっぱりね、自分でね、撮った車っていうのはね、大事ですからね。うん、なので、もう、手放したくないからね。うん。あ、ちょ、たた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 た。ごめんよ。なので、ね。ちゃんと、大事にね。これ大事に乗ってるって言うのかな、このぶつけまくっとって。大事に乗っていきたいと思います。全然大事に乗ってないけど、大事に乗っていきたいと思います。はい。で、これ今何をやっているかというと、まあ、何度かね、ちょっと紹介してるんですけど、ここで撮ればね、車が、高く売れる車がね、来るんですよ。あるんですよね。それをね、ロスタントスカスタムに、売りに行くと、こうね、まあまあのいい値段で売れます。だいたい1万7000ドルかな ?1 日1回しかね、できないんですが、それぐらいでね、売ることができる車が、そこにね、現れるんですよ。名前がね、ちょっと忘れちゃった。名前はね、何だったっけ?ど忘れしちゃったな。名前が思い出せないんだけども、ここに現れるんですよ。来たかな?はい、来た来た来た。これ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 。ちょっと待って。あなたストップ。あなた待ちなさい。ちょっと待ちなさい。ちょっと待ちなさい。はい。なんとかクーペ。センチネルクーペ。かな?はい。この車をね、売り行くと、売ると、高価でね、買い取ってくれます。ロスカスにね。はい。なので、ちょっとこれ、まず売り行こう。とりあえず1万ドル。1万7千ドルか。ね、ゲットしていこうかね。ゲットしていきたいと思います。あ、カジノルーレートでね。外れちまったのでね、今回は。はい。車でも売って、少しでも、やりましょう。センチネルね、センチネル。ウーバーマウントセンチネル。XS ですね。こちらの車になります。これを売却すると、はい。17,420ドル。で、売れますので、これを、売る。売却しました。はい。そうするとね、18,000ドルになったな。はい、18,000ドルになりましたね。まあ、とりあえず、1000ドルどこで何でも売ってたんだろう。売ることができました。お金とさ、1万8000ドル持ってるんですけど、これ全部売却。手持ちはなしにしようかな。あれ?バグった。白になっちゃった。金とサーブで。あ。入れてないみたいだね、今。
出ますか。はい。はい。で、18,000ドルですね。うん。出ました。今回、車で、ここで10,000、9,000。で、まあ、だいたい20,000。4万ちょっとかな。4万ちょっとドルぐらい使ったので、あ、結構高額やな。これでも結構高額なんで。そうね。これをやりつつ、今後ね、カジノルーレットですね、回していきたいと思います。はい。で、ちょっとね、一回、ガレージの方へね、戻りたいと思います。ちょっとお待ちくださいね。整備士さんに電話して、もうね、歩くのがね、お年寄りなんでね、もう歩くのがね、辛い。歩くのが辛いんですよ。なんでね、ちょっともう乗り物をね、常に乗り物に乗っていたいという、そんな感じなんですけど。はい、また、ここか。ちょっとね、家へ戻ります。マンションね。高層ビル。唯一ね、マンションだけなんですよ。一番いいものっていうのが。あれを買っちゃったからいけないんだよ。二部屋買ってるからね。でね、あと、なんだっけ、CEO だったっけ ?CEO のあれもね、会社も、と町外れのとこの会社なので、あれなんですよね。あそこの一番高いビルの会社あるじゃないですか。買えるじゃないですか。あそこはね、ほんと買いたいんですよね。だけども、ちょっとね、買えないというね、寂しい思いをしているところでいます。よっしゃと。戻ってるかな。あったはい、全部クソだからわからんかな。はい、ということでね、こちらの車ですね、ちょっとグレーっぽく見えるけど、まあ黒塗りの車にしました。ホイールもつけてね。はい、ホイールもつけてね、やりました。で、サブペイントで、ホイールもね、なんか色を変えれるようなので、まあ、それで色も変えたみたいな感じですかね。はい。こんな感じの車です。はい。じゃあ、ということで、じゃあ今日はね、ここまでにしたいと思います。まあ今日はね、残念ながら外れてしまったんですけども、まあ今日明日、まあ、今日はもう終わったんで、明日ね、また、高額を狙って、まあ、5万ドル狙えば元は取れるんでね。まあ、元は取っても、またそれ以上に稼いでいかないといけないんですけども、これからも頑張って、稼いでいきたいと思います。はい、経理がして、はい。はい、ということで、じゃあ今日はここまで。ね、また次回はね、またいつ配信するかわかりません。本当に気まぐれ配信してます。なので、もしよかったらね、フォローの方、チャンネル登録の方、よろしくお願いいたします。はい、じゃあ今日はこれで終わりにします。お疲れ様でした。じゃあね、バイバーイ。